ト。暑いね。しかし暑い。よっしゃ、出た出たよ、小バッチ。けど必殺のノーキャストノーリール重宝で来ました。これは最小サイズだな。がっつりかかっちゃった。まあ釣れないよりはマシなんだけどね。けどちっちゃい。すげえな。これ何センチだ。ルアーとね、リベンジとほぼ倍ぐらい、15センチぐらいのやつがここっすね。今釣れたのがそのちょうどこのテトラの中の流れのあるところですね。もうちっちゃくて来たかどうかよく分かんなかったですけどね、流れがあるんでこうルアーがブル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 いう感じとほぼ変わんなかったですね。お、来た。よっしゃ。あ、違う。これとんでもねえ数。どんだけいりゃお前。なんだこれ、すげえベイト。見てこれ、とんでもない数のベイトが。ベイト多すぎでしょ。バス腹いっぱいなんだよ多分。